身体検査してお預かりいたしますね。はい、すぐちゃんから行きますけど、これだ。ちょっと入れといてもいいですか。すぐちゃんは、すぐちゃんは4歳になってるからね。はい。はい、あれ、この子も黄色いじゃん。じゃそうです。え？結構みんな黄色くて、家に帰って観察したら。はい。毎回黄色い。ここに来たから黄色いわけじゃない。ではないです。うん、なんでかなと思いながら。これは異常だよね、こんな黄色かったら。はい、だあのさ、はい、もしここでも黄色いんだったらさ、あのこの子さ、一回レントゲン取らさせてください、はい、取れたら、はい、でもし場合によったらさ、あの子と同じ薬を飲ませた方がいいかもしれない。ああ、なるほど。同じ症状なわけだから、はい、お水もよく飲む。飲みます。多いよね、多分、はい、そういう黄色い子が多いんですよ。だからもう肝臓悪い、胆汁がちょっと出過ぎてる、うん、そう、桜文鳥の2羽は同じような感じです。だから細いんかな。細いもんね、どっちょっと。そうですね。いいよいいよいいよ。はい、まだ入ってません。本当だ、ご飯食べてないな。ダメなのよ、これから、うん、でお腹は柔らかいと。それはこの子は気につけてる。あの、津山さん、ちょっと目視つけて。抗寄生虫薬をちょっと一月過ぎたようにつけさせてもらいますね、はい、CF0 で目視。はい、さっきと一緒ね。羽の根元につけてね。オッケー、そうそうそう、反的。あ、ちょっと。はい、いいよ、いいよ。はい、オッケー。なんだっけ。ふーちゃんなくて、ないじゃなくて。え、つるちゃん。はい、はい、つるちゃんね、つるちゃんでした。で、またあと、カゴは変えますんでね。はい、あそこ、みんな、ふーちゃん。はい、じゃあ、ふーちゃん。一回止め。